眠れないあなたのための安眠トーク、今回も安眠研究家の堀田先生をお招きして皆様を心地よい眠りの世界へ誘いたいと思います。堀田先生、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。噛んだ、ね、いやね、あのね、はい、またこれはまた後日話すんだけど、はい、噛んだ方がいいの。今の時代は間違いなく言えるのは噛んだ方がいい。噛まないで流暢に話してごらん。はい、あ、なんかここ気真面目な人がいて、はい、で、しかもなんか、なんていうのかな、今の時代ね、はい、完璧って良くないんですよ。どっかちょっとね、欠けてたりとか、ちょっと可愛げがある人じゃないと、はい、心がね、受け入れられないっていう世の中なんです。だちょっとどっか欠陥を持ってますとか、はい、あの、ちょっと暗い過去があるとかね、はい、あの、そういう人じゃないと、うん、みんな受け入れてもらえないんですよ。なるほどね。僕ね、これ秋元康さんから教えてもらった。はい、じゃあ今噛んだのわざとってことだ。わざとなの。すごい。わざとって言っちゃったらね、バレちゃうけど。あ、そうかそうか。うん、あ、なんだ、わざとか。あ、お前ら何で、はい、じゃあ優秀なんだ。あ、じゃあ、優秀なお前らには用はねえや、つって、他のチャンネルに変えられちゃう。わけでしょ。いやいや、ちょっと待って、そんな人いないと思いますけどね。そうですか、まあうん。いや、だから言ってたのは、AKB もそうだけど、はい、元おにゃんこクラブもね、はい、最初は、はい、かっこよくて個性的で、可愛いっていうのをセンターに持ってくるよりも、その人を後ろに踊らせて、庶民的なね、人を前にっていう。うん、それを意図的にやった方が、日本は、これからの日本は、受けるっていう、1980年代にやってるわけですよ。うん。だから、噛んでるんですよ。すごいな。そうじゃん。はい。うん。噛んだことさえも、からも広げられるんだね。広げるって、広げるってのはちょっとね、意味がわかんないから、ね、これは。本当私安心して聞いてられるわけだ。横で、うん。そうそうそう、で、健康診断のシーズンになってきましたね、またね。終わってますけどね、健康診断。あ、そうなんですか。じゃないですか。あ、そうなんだ。どうなんだろう。いや、わかんないけど。いや、たまたまなんですけど。あ、健康診断ってのは1年間通してやってる。たまたまうちの会社が健康診断この時期。あ、今やってるんですか。いや、これからなんですよ。あ、そうなんですか。うん、あ、いや、ごめんなさい。会社勤めしたことないから。いや、わかんない。で、他の会社が、もしかしたら、春にやるのか。いや、なんか勝手に春だと思ってました。春ってでも結構病院忙しいんじゃないですか。でしょうね。そうですよね。人質たくさん死ぬし、春は。あ、そっち系で。うん。なるほどね。そうですか。うん、いや、たまたまなんですけど、今日私、人間ドック行ってきたんですか。ああ、行ってきたんですか。はい。おー、いいですね。行ったことあります？人間ドックは行かないな。ああ、ですよね。私も人生で初めて行ってきたんですよ。うん。来年50だし、で、私、サラリーマンじゃないから、健康診断、ほとんど受けたことないんですよ。はいはいはい、はい。これ、やっとかないとなと思って、私の、あれです、親族もみんな癌で亡くなってますから。あ、癌の家系ね。そうなんですよ。うん、癌家系ね。癌の家系ね。はい。うん。癌家系ね。癌家系のね。はい。でまあ、ちょっと言ってきたんですよ。うん。したら、ポリープ、大腸にポリープ5個見つかって、全部取ってきました。え、取れるんだ、すぐ。はい。今検査したら。今日？うん。あ、検査してちっちゃいのは取っちゃいますねって最初に言われてたんですよ。なんで、なんか不自然だなと思ってたんですよ、今日、山崎さん。いや、そうなんですよ。うん。自分でも分かってて。うん。でね、うん。要はだから、麻酔効いてるんですよ。今。なるほどね。ああ。これ先生にお伝えしないとって思ってたんですよ。うん。じゃないと、あ、こいつ変だなってなるじゃないですか。あ、なるほどね。どうですか、麻酔してるとどういう感じなんですか。ね。ちょっと、だから髪の毛、あれ横立ってますもんね、なんか、ね。いや、これ髪型関係ねえな。それ多分一回帰って、寝たからだと思います。うん、ああ、なるほどね。はい、あ、はいはいはい。いや、そう、あれですよ。何時間寝てたんだろう。多分帰って、3時間ぐらい寝てたんじゃないですかね。おー、いいじゃないですか。え、なんかね、目が輝いてるし。あ、本当ですか。うん、すごいいい顔してる、今日は。あ、そうですか。うん。ただそのサイドの髪の毛、鉢の部分が髪の毛ちょっと立ってるのがちょっと気になるけど。そうですか。うん。
そうそうそう、だからね、ちょっとほら大腸のポリープって、うん、あの癌に変わっていくやつだから、悪性のポリープとあのいいポリープがあるっていうか悪性だったんですか、ね、いやいやいや、悪性のポリープだったら癌なんだって、うん、その時点で、うんうん、癌じゃないです、あ、癌死刑ですもんね、なんかね、うん、そうそうそう、ね、気をつけた方がいい、ね、だ安心なんですけど、まあ、なんせ食事がね全然取れなくて、あ、そうなんだ、昨日は本当ね、いじめみたいな、なんかあの案内が届いてきて、今日昨日あれですよ、前日、はいはい、まあ、食事制限みたいなのあんだろうなと思ってたんですけど、うんうんうん、届いた資料がね、うん、食べていいもの、うん、朝食から、うん、具の入っていないおかゆ、うどん、何も塗ってない食パン、蒸しパン、うん、具の入ってないスープ、味噌汁、うん、ゼリー、豆腐、卵、カステラを食べてください。蒸気のもの以外は取らないでください。あ、そうなんだ。具の入ってないおかゆとか、これちなみにそれは、はい、取るんだったらそれ食べてくださいっていう意味で、はい、別に何も食べなくてもいいってことですか。そうですそうです。ああ、そうなんだ。でも朝から食べないわけにいかないですよ。これ前日ですから。昨日ですか。ああ、それはしんどいな。まあでも、でも、うん、なるほどね。うん、でしこれどうしようって、だって具の入ってないうどんとか何も塗ってない食パンとかって、いじめじゃないですか、こんなの。え、これちょっと真面目に見せてもらってもいいですか。はいはいはい。ああ。でね、うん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 、これ見て、うわー、なんかほんときつい一日になりそうだなと思ってたんですよ。うんうん、だけど、ちょっとね、仕事先の人にアドバイスもらって、はいはい、あ、じゃあだし巻き卵とか作ったらどうですかって言われて、うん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 、え、だし巻き卵と思って、そんなの作れないよと思ったんですけど、うん、作り方教えてもらって、うん、美味しいだし巻き卵ができて、もうそれだけでも満足だったんですけど、うん、さらにうどんも、うん、ちょっとこだわりのなんかの職人が作ったうどんみたいなの買ってきて、うんうんうん、それで、そのうどんと、だし巻き卵で、かなり美味しい夕飯を食べれたんですよ。あ、いいじゃないですか。具はなかったんですけど。いいと思います、はい。これだけあれば十分です。僕だったら、これで、この材料あれば、もう完璧な料理作ってみせますよ、僕は。作る？僕が。先生が。僕、こんだけこん。料理したことないのに。具の入ってないうどんでいいんでしょ？で、卵でしょ？もう。これ、結構十分ですよ。味噌汁でしょ、これ。具の入ってない味噌汁でしょ、はい、僕いつもそんなもんですよ、僕は。あ、そうですか。うん、もう本当に具入ってないですもん、うどん。僕がいつも食べるうどん、かわいそう。いや、本当本当本当、うん、あれですよ、昨日子供たちも食べるって言ったらみんな食べたいって言うから、うん、そのうどん茹でた皿を真ん中に置いて、うん、それ食べてて、そしたら子供が、うん、すっごい貧乏な人の家族、家庭、家みたいなね。いや、それ言ったらうちだって貧乏みたいなもんですよ、これ。ちょっと待って、その前にお前金持ちだと思ってるのって、うん、うち貧乏だよって。うんうん、いやいや、それ分かってるけどさ、って。いや、さらに、韓国の半地下みたいじゃないって言われて。あ、確かにそうかもね。いや、結構いい。これ、ちなみにね、この具の入ってないスープっていうのは、どういうスープなんですか？もう分かんないです。そのも飲まなかったです。だから、わかめスープのわかめを抜いちゃった場合とか。だからもうスープですよね。あと、はい、コチュジャンスープのコチュジャンを抜いたスープとか、あと俺は僕が大好きなのね、コンソメスープ。はい、卵の、カエルの卵みたいのが浮いてるやつの、カエルの卵のやつを抜いたやつ。最高に美味しいと思いますよ。コーンスープのコーン抜いたやつだね。ね。はい。ね。結構これ、いけるじゃないですか。で、それにパンつけて食べると、相当美味しいですよ。あ、そうですかね。うん、僕ね、朝まず食べないんですよ。はい、はい。僕の話にするとうざい。誰なんでですか。僕の自分の話したらうざい。ゲストですから、そんなこと。いやいや、先生の話聞くために呼んでるんですか。今の時代はね、自分の話するとね、全く受けないよね。今の時代はもう、誰かから聞いた話とか、誰かが書いた本の話をしないと全く受けない。YouTube なんか特にそう。そうですか。うん。結構これ贅沢じゃないですか、これ。そうです。こんな僕食べてないもん、毎日。あ、そうです。朝抜いてるでしょ、うん、で、昼間も、僕サラダだけですよ、今日。いやいや。それで、夜、うどんと、コンソメスープ、うん。帝国ホテルのコンソメスープですよ。これめちゃめちゃ美味しいですよ。
でそれにこのうどん、さぬきうどんのね、で僕どの道あの抜くんですよ普段、あのネギ嫌いだから、はい、だからどの道同じこのうどん。先生だって今日コスモス行ったんでしょ。だって今日はね、今日はだからコスモス以外はもう基本的にサラダで、朝は抜いてサラダだけ、うん、はい、ちなみにコスモスっていうのは小田急線のね、玉川学園っていう駅の駅前にあるめちゃくちゃ美味しい洋食屋さんです。ハンバーグとかチキンステーキとか、美味しいですよねあれ。もう私たち大好きだと思うね、はい、うん、まあいいや、うん、そうなんですよね。これ食べて、はい、で今日朝5時に起きて、全然いじめでもなんでもない、これこんなの贅沢ってもんだよこれ。そっか、みんな貧乏だよ。そうか、何こんな食べてんのこんな。これな、俺は私から言わしてみると、うん、何検査の時はこんなに食べられないよっていう。あ、うん、いや分かった、これ同じものだけど先生から見たら天国で、天国、私から見たら地獄っていう、まさにその話です、ね、そうです。普段いいもの食べてるから、僕なんかもう本当ゴキブリとかですよ。いいよ。まあちょっと2つ言いたいんですけど、まずいいものは別に食べてないです、はい、別にそんな安いものしかない、はいはいはい、あとゴキブリは食べてないですから、死んでますからゴキブリは。はいはいはい、そうなんですよ。でまあそれをあのこれ舐めて、で今日朝5時に起きて、でなんか下剤を飲むんですよ。うん、2時間かけて飲めって言われて、うんうんうん、10時から診察なんですけど、うん、5時に起きてずっとその飲んで、うん、であの下剤で、うん、最後はあの水みたいな、はい、いいじゃない、いいですね、うんうん、これで終わって、その正確に今のところピーって入れてるね。どこにピーですか。え、だからあれ下剤を飲んでその後ピーですよ。あっ、ところバッとかってビッにピー入れてください。とかって、あのね、こういう公共の食事中の人もいるんだよ。そうかそうか、そうですよね。とかね、そ、あの、下剤を飲んで、っていうのは、ピーって入れてください。皆さんね。はい。関谷さん、もしあれだったら、口で言っていいんですよ。ピーって言うのはね。うん。まあいいや。うん。まあ別に、あ、いや、そういう意味じゃないです。ごめんなさい。皆さん、そういう意味じゃない。ピーってのは、その、出る時の音とか、そういう意味じゃない。そうじゃないです。いや、先生、そんなこと思ってる人多分いないです。大丈夫です。ピー。僕、ダメなの、ほんと、あの、食事中。ほんとダメなんですね。食事中の時、ほんとなんかね、潔癖症なのかな、うん、ああ。とかね、ビチビチとか、そういう。ダメ。そういうのもほんとダメなんですよ。中に、コンが入ってるとか、そういうのを想像しちゃって、ダメなんですよ。そういうことが。そう。何な、中にコンって。いや、私言ってないですよ。やめてください、そういう話は。そうか、ダメか。ダメダメ。ごまとかもダメですね。何ごまって。ほら、ごまの粒とか。ごま消化できないですか。ごま、あ、ごまも出てくるの。そうですよ。あ、そうなんだ。ごまも噛まないと、そのまま出てきちゃう。汚いな。そうですね。うん、あ、僕、でも、あの、とかしないから。アイドル僕、しないんですよ。しないの。実は。あんまりトイレ一緒に行ったことないでしょ。いやいや、まず仮に行った、一緒に行ったとしても、うん、出したものは見ないですけど。ああ、いや、だから僕は、あのね、そう、基本的にね、はい、行かないんですよ。トイレに、うん、そういう、そうなんです、そういう生物なんですよ。うん。でもアイドルと一緒ですね。そうそうそう。そうか、そうそうそう。だってあれでしょ、5組とか、トイレ行きそうじゃないじゃないですか。まあ、今は行くと思いますけど。木の実奈々さんとかはトイレ行くかもしれないよ。すげえっす。そうか。芦田愛菜とか絶対行かないですもんね。芦田愛菜ちゃんは。トイレ行かないですよ。最近行かなくなったかな。うん、うん。いや、昔から行かないんじゃないかな、わかんない。行かないか。うん。そうそう、それでね、はいはい、今日、それでね、行ってきて、うん、で、麻酔をかけてもらったんですよ。怖いから。あ、胃カメラとかのものに、はい、うんうんうん、胃カメラとあの大腸の内視鏡の検査は、うんうん、麻酔でやってもらって、ああそうですか、はい、ああいいじゃないですか。ほんでね、起きた時にはなんかでもね、見れました、自分の大腸の中、うん、うつらうつらしながら、うんうん、で終わった後に、ポリープ5個取りましたって言って言われて、あ、取ってくれちゃうんですその時に、はい、あ、それは素晴らしい、そうそうそう、ああそうですか。それで今日はなんか気をつけてくださいなんか言われて、で家帰ってきてからやっぱ眠くて、うん、で
寝て起きたらもう夕方で。あ、いいですね。あ、はい、よかったじゃないですか。そうなんですよ。寝れたんですよね。うん、ただできれば夜寝たいんですけどね。ああ、はい、そうですか。そんな感じです。あれ終わっちゃった。いやいや、いいんですか私の話。もちろん。自分の話して。もちろんです、もちろんです。いや、僕ね、はい、あの、健康診断、もうね、ほんと憂鬱で憂鬱で、はい、うん。あの、自分も会社側のね、健康診断あるんですよ。はいはいはい、で、健康診断あるんですけど、はい、あのね、胃カメラ、はい、いやいや、違う、あれ、バリウムとかっていうのを飲まされるんですよ。だ僕ね、バリウムはね、うん、なしにしてるんですよ、うんうんうん。あれはなしにしてくださいっつって。うんで、その代わり、うん、もう胃カメラは自分で行きますからっつって。あ、はいはい、で、自分の実費で行くところがあるんですよ。はい、馬車道にある、横浜のね、馬車道にあってね、そこはね、はい、もうね、そう、山崎さんと同じように麻酔をして、うん、それで、胃カメラも、あの、麻酔を打って、うん、それから、気がついたら終わってるっていう状態なんですよ。ああ、いいですね。それがもうね、ほんと僕好きでね、そう、なんかほんと一日が楽しいの、その一日。で、帰り近くのね、鉄板焼きでステーキ食べてくるんだけどね。え、食べていいの？ダメなの？そうか、そうか、うん。普通の人間ドックだったらいいんだ。人間ドックっていうか、検査だったら。ああ、そっかそっか。私、そう、ダメなんだ。そう、ポリープ見つかっちゃったから、ああ、だから今日も普通の食事できませんって言われて、あ、そうか、すると違うか。そうなんですよ。今、ヨーグルトしか食べちゃいけないって言われて。うん、今日も、昨日うどんだけだったら今日ヨーグルトだけですよ。あ、で、明日もおかゆしかダメって言われて。いや、もうね、健康診断は僕何が嫌だって、あの、着替えの嫌なんですよね。あの格好嫌じゃないですか。僕一回ね、うん、もう今の格好でやらせてくれって言ったの。うん、で、それはちょっとできます。汚れちゃいますよって言うからね。うん、いや、汚れてもいいんですよ、つって。うん、いや、絶対汚れちゃいますよって言うから。うん、いや、汚れてもいいんですよ。で、今日は汚れたのいい格好してきたんですよ、わざわざ。へぇ、うん、あ、そうなの。それでも断固として、着替えてくださいって言うの。いや、まあ、当たり前といえば当たり前ですからね。あのスモックみたいなやつ。はいはい、はい。下から覗かれたらもうパンツ丸見えのやつよ。パンツっていうか私も、あれでしょ。マッパでしたよ。うわ、本当ですか。そうです、そうです。だって内視鏡の検査するから。あ、そうなんだ。はい、内視鏡の検査するときだけこうやってパンティーを脱げばいいじゃないですか。うん、麻酔かかっちゃってるから。脱がされるのもあれだし。あ、そうなんだ。そうそうそう。へえ。で、何が嫌だって。うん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 。靴下をそれでも履いてるっていう状態が嫌だ。ね、嫌で、そう、いや、もうそれも、僕もね、それが嫌なの。だから靴下。それが嫌なの。はい。で、靴下脱ぐ必要ないって言われたんですけど、うん、靴下脱ぎました、私。あの、8時だよ、全員集合の少年合唱団の時みたいな感じでしょ。あ、そうそうそう。靴下履いてる状態って。そうそうそう。そうなんですよ。ああ、うん、あれは嫌だよ。本当嫌だ。だからね、あの、先生も言うの、いや、堀田さんね、あの、誰も見てないから、つって。だから僕言ったのだから、誰も見てるとか見てないとか、そういう問題じゃない、そういう問題じゃないんですよ。だからそういうこと言ってるから、日本はダメになるんですよ。人が見てるからとかじゃなくて、私はね、はいはい、自分が納得いかないんです、つって。なるほどね。うん。それでスリッパもちゃんとしたスリッパ履いてるんですもんね。ん？それで家で履くスリッパもちゃんとしたスリッパ履いてるんですよ、ね。まあまあそうですね、うん。そう。それで、あの、じゃあバリウムなしにするんだったら着替えなくていいですよっていう話から、はい、バリウムがなくなったの、僕。ああ、そう。そう。うん。で、バリウムの、要はバリウムが垂れて汚れるかもしれないからっていうね。はい、なるほど。うん。どこのバカか、わかんないけどね。なんか汚す人いるんですって。おそらく全員だと思うんですけど。え？僕、全然大丈夫よ。本当ですか？絶対こぼさないよ。うん、ボリューム、うん。あ、そういうことか。うん。あ、わかった。間違えた。うん。そうなんだ。全然大丈夫で。そうなんだ。あ、ごめんなさい。そういう話してると嫌われちゃうんでしたっけ？今の時代はね。あ、いつの時代も嫌われちゃうんでしたっけ？どういう話ですか？ちなみに。ん？あ、いやいやいや、そう、あの、おバカさんとか言っちゃダメだったよ。そうか、そういうことか。そうなんです。あ、そうですか。で、結構、ちゃんとね、麻酔はもうとっくに切れてるんですけど、うん、なんとなく、うん、ちょっとね、ぼーっとしてるんですよ。いや、本当はそれがベストですよ。本当ですか。人間それぐらいがちょうどいいの。ぼーっとして生きていくっていう、それぐらいでずっと言ってほしいな。本当ですか。おお。まあ、今日の収録、とりあえずぼーっとしてる状態で。気持ちわかりますから、僕。僕も全身麻酔して。あ、そう。楽しいでしょ。全身麻酔すると楽でしょ。
なんかふんわりしてて、ね、そうですね。そうそう、なんか幸せな感じ、うん、お花畑を歩いてるような感じ。そんな感じしますね。はいはい、遠いあの時あの日、大好きなお父さんお母さんのね、うん、にこう腕をこう手つないでね、歩いたあの日のこと、はい、なんかそういうイメージでこう、まあ、確かに確かに生きてる感じするでしょ。しますね。そう、そういうことなんだ。僕はだからもう本当できれば毎日麻酔したいですよ。全身麻酔して会社行きたいですわ。私はそうですか。なんかあの危ない薬やってる人みたいになっちゃいそうですもんね。 それでね。そうですか、うん、全然山崎さん大丈夫ですよ。本当ですか。いつもよりも健康的だし目も輝いてるし、はい、あのうん、なんかすごい好青年になった感じしますから。あ、よかった。うん、全然危なくない。あ、そうです。いいです、いいです。嬉しいです。うん、そうか、そうでしたか。そうなんです。よかったですね。まあ、そんな感じで、あの皆さんもあの、うん、この聞いてる方ね、うん、あの年配の方多いですから、うん、ぜひあの自分のご自分の体はね、うん、あの定期的に検査して、そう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 、しっかり健康で長生きして、いつまでも私たちのこの動画を聞いてもらいたいもんですね。そうですね。はい、うん、そんな感じで、やっていきたいと思います。あ、じゃあ終わった。そんな感じで今日はおしまいします。わかりました。じゃあさらに長生きしていただくためにはチャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いいたします。ではおやすみなさい。